熊田曜子、離婚成立。熊田曜子さんが篠田麻里子さんに続いて離婚が成立しました。なんか二人の離婚劇は似たような感じでしたよね。熊田曜子さんの場合は三人のお子さんがいて、夫が DV を振るって逮捕されちゃったっていう、よくあるんですよ、こういうことって。夫婦で感情が高まったら、男の人は暴力を振るって、奥さんの方は警察だみたいな呼ぶってよっぽどのこと。そして夫逮捕されました。大体こういうことが起こると何か仕返しをしようというところで、妻の不倫疑惑を引っ張り出してきて、あれやこれや証拠を出して、不倫だろうって言ったら、今度は熊田曜子さんの方が、あんたこそ不倫してんじゃないのっていうところで泥沼の裁判まで行ってしまいましたが、その裁判も取り下げて円満に離婚したということで、あんなにひどい離婚劇が円満離婚になっちゃうのってびっくりするんですけれども、やっぱり背に腹は変えられないというところで、子供3人の将来のことを考えて、これからの仕事のことを考えて、イメージダウンが良くないよということで、和解というところで慰謝料をどっちが払うか分かんない